2025年5月の辰年の運勢。総合運。星2つ。変化の兆しが見える月。柔軟な姿勢で新しい流れを受け入れましょう。恋愛運。星2つ。過去の恋愛にとらわれず、新たな出会いに目を向けることが大切です。仕事運。星3つ。新しいプロジェクトや役割に挑戦するチャンス。自信を持って取り組みましょう。金運。星3つ。収支のバランスを見直す良い機会。無駄遣いを控え、貯蓄計画を立てると丸。健康運。星3つ。季節の変わり目で体調を崩しやすい時期。十分な睡眠とバランスの取れた食事を心がけて。ラッキーカラーブルー。冷静さと知性を高める色。ラッキーアイテムノートブック。アイデアや計画を整理するのに役立ちます。開運アクション。計画の見直し。現状を振り返り計画を見直すと丸。